僕の責任じゃない。とにかく話しかけないでください。私、あなたのことが嫌いです。いいんじゃないのか。一見民主主義っぽくて。臭いです。近寄らないでください。わからねえぞ。迅速にどっか行っちゃってください。まあね。ひどいです。 PTA に訴えます。超人みたいな話だな。話しません。黙秘権を行使します。そう言われりゃ確かにそうなんだが。だったら何ですか。自分以外はどうでもいいのか、お前は。マリー・アントワネットだってお前よりはもう少し謙虚で慎み深い人間だったろうよ。私にとってはこの程度。日常自販機なんですから。どうもしない。続けて。言葉に誠意がこもってません。戦争は近寄らないでください。